まだだ。まだ終わらんよ。あれ、ホムラちゃん、どうしたの？どうしたの？さらばって言ったのに。どうしたのじゃないだろ。お前は何をしに蛇女に乗り込んできたんだ。何しに来たんだったっけ。あ、そうだ、超秘伝忍法書を返してってきたんだ。それは超秘伝忍法書を。ああ、そういえばまだ返してもらってなかった。はよ返せ。相変わらず抜けてるな。まあいい、受け取れ。普通に投げて返してくれた。さっきの勝負はお前の勝ちだったからな。約束通り返してやる。おお、ありがとう。そしてアスカ、改めて勝負だ。またかよ。あんた強いんでやめてください。私は蛇城を追われる身になる。忍び学生としてお前と戦うのはこれが最後になるだろう。だからお前と今ここで決着をつけたいのだ。さっき私の負けだって言ったじゃないか。分かったよ、ホムラちゃん。その勝負受けて立つよ。半蔵の私と蛇城のホムラちゃん、これが最後の対決だね。絶対嘘だ、まだ戦うだろ。ああそうだ、アスカ来い。嘘ばっかり、まだ戦うけど。どうせまたやるんだ。いや、でも次から協力プレイになるかもしれないぞ。協力してモンスターを倒すんだ。ほんまに戦うの？戦いたくないんだけど。あ、俺がホムラを使うのか。うだうだうだ、そっちの方が強いんだよ。あら、うだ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 、そっちの方が強いぞ。当たらないけど、全然当たってないけど。こっちの方が判定強いかな。あれ、なぜか負けてる。何が来た。水の中まで吹っ飛ばされてる。逃げろ。こっちで行くと飛んでしまうのか。このまま吹った方がいいな。空中攻撃。あれ、負けた。負けてないだろ。ピーン。決着がつかずに、スーパーサイジになった。グレンのホームだ。行くぞ。私だって負けられない。すべての力をこの一瞬にかける。緑になるの？緑にならないぞ。あ、この状態で戦うのか。緑になってないぞ、アスカさん。いざ、グレンのごとく舞い散れ。ゆっくりのしのし歩いていく。さっきより強くなっている。本当に私よりアスカの方が上なのか。空中コンボだ、空中コンボだ。空中コンボからの、うわ、破された、破られた。消費ズバ。負けないで。消費だズバ。何をしたんだろうか。何したんか分かんない。ああ、ブリブリだ。空中コンボ。負けたらあかんで。頑張って、ホムラちゃんの勝利をみんな信じてるのよ。みんな信じてるからね。お前たち、うわー、ずっと強い。一人だと思っていた。でもダッシュして、俺も X ボタンを使うんだ。あれ、 X ボタン、ただの攻撃だった。勝つぞ、勝つぞ。勝てたらな、めっちゃ強いぞ。ズバズバ。まだやれる。そう、絶絶が絶が全部当たらなかった。まだやれる。ズバズバ。届け、剣刺さる。刺さった。まだこっから空中コンボ。悲観は効いたわ、めっちゃ。ちょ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 。切り合い、切り合いじゃ負ける。足元
それダメだ、その技ダメだ、ズバズバズバ。こっから空中コンボにして、まだ空中コンボにつなげる、もう一丁空中コンボ。危ない、やってまた、やってまた、負けるかもしれん。来い、ドドドドドド、マジか、倒せた、ギリギリだ。さすがライバル、すごい格好してる。足に刺さったぞ、足に刺さってなかった。いやー強い強い、ニヤニヤしてる。どうした、もう終わりか。そんな一人だけスーパーサイジンモードなんて卑怯だぞ。どうした、超秘伝忍法書を使うのだ。その怪我は、まさか私をかばった時、怪我なんて関係ない。ホムラちゃん、もう一戦やるよ。死ぬまでやるの。いや、今日はやめておこう。帝王のお前を倒したところで意味はない。その顔、その顔やめて、笑いが出てしまう。ホムラちゃん、ホムラちゃん可愛いから笑いが出てしまう。ちゃんと直せよ、本当の決着は今度だ。今日で最後って言ったのに。うん、分かった、ちゃんと直しとくから。絶対だよ、絶対だよ。約束だ。調子はいいみたいだな。やっぱりヘビジョも使えるのか今回。修行の成果だな。ということは次はヘビジョの別のメンバーかな。ペンコンペンコン、いろんなのが解禁されてる。一回クリアするだけで解禁されるなら最初から出ててもいいじゃないか。アルバイト、アルバイトの話。お疲れ様でした。ヘビジョが落ちぶれてしまったシーンだ。よし、これで今日はうまいものが食べれるぞ。もやしだろ、もやしを買うんだ。二度続けて負けていたような気がしながら、いや負けていただろうな。明日からあって私にないもの。刀と盾っていう気持ちじゃないのかな。またここだ、高級なテレビが置いてある。電気はどっから取ってるんだ。ヘビジョグ連隊なのにホムだってな。パソコンの充電はどこでするんだ。おかえりなさい。お疲れさん。ホムラ、なんかお土産ある。お疲れ様です。今野草のお茶を入れますね。いや野草のお茶って、お前らも働けよ、働け。しかしセーブするシーンが出てこない。セーブは出るけど、早く戻りたいんだけど、いつやめ時かわからない。はるか、その見たこともない機械は何だ。ヨミさん、なんか体の形おかしくないか。なんか変だぞ。これは私の新発明で疑似空間装置っていうの。本物そっくりの景色を映し出して、その場所にいるかのような臨場感を味わえるのよ。へえ、すごいや。山奥でばっかり修行しているとちょっと飽きちゃうもんね。すごいもん作ったな。なるほど、環境に応じた修行にもなるな。よし、早速それを使って修行だ。
はるか、一番のおすすめの場所を教えてくれ。海だな。海だ、どうせ海だ。海で水着になるんだ、そうに違いない。そうね、ヌーディストビーチなんてどうかしら。たまには全裸で修行もいいんじゃない。水着どころではなかった。嫌です、スポンポンで修行なんてポポポ、お腹が冷えてしまいます。お腹が冷えてしまうから嫌なのか。まあ確かに全裸だと胸が邪魔になって動きにくいかもね。そうやな、プルンプルンしてやってられんわ。約1名は大丈夫だよ。はいはい、いいですね、よかったですね、胸の大きな人たちは。じゃあ琴の街並みなんてどうかしら。琴か、ええー、な、一度行ってみたかったんや。琴ってどこ。よし、はるか、それじゃあ頼む。京都みたいなところ。了解、行くわよ。えいえいって、それでいいのか。すっごい。それじゃあ早速修行開始だ。でもこれ周りは変わってないんだろ。ちょい待った、わしとヨミさんで新しい戦い方を考えたんや。オムラさん聞いてもらえるか。とうとうここで2対2が始まるのか。2人1組で力を合わせて戦うんや。ほう、ここで来るのか。2人で秘伝忍法を同時に使ったりもできますし、1人ずつバラバラで戦うよりも強いはずです。いや、今までどうしてしてなかったんだろう。私たちは抜け人のみ、蛇所にいた時と同じことをしていたらこの先生き抜いていけませんわ。なるほどね、いい考えだと思うわ。二人一組で力を合わせるか。やろう、やろうよ。それじゃあ私はホムラと組んで。じゃあ俺はハルカさんと一緒に組もうかな。何を言っているんだ。私は反対だな。で、だって5人だし1人余るし。ホムラさん、なんでよ。戦いは1人でやるものだ、2人でやるなど貧弱な発想だ。じゃあお前一人で戦えよ。私たちは半蔵との戦いを1対1で敗れた、だからこそリベンジのために1対1の戦いに磨きをかけるべきだ。呆れられた。ホムラちゃんならそう言うと思ってました。マジかよ、2対1か。頭の硬い人やからな。ボコってやるぜ。な、頭が硬くて何が悪い。ズズキ強くなるしな。だったら二人まとめてかかってこい。私一人でお前たちを倒してやる。またまた思った通りの展開です。日陰さん、披露して差し上げましょう。二人っきりで行った極秘訓練の成果を。さすがに頭が硬いと思い通りに動かされるのか。せやな、せやな。おいでおいでしてる。孤独こそが人を強くする、それをお前たちに教えてやる。孤独は辛いよ。今日の晩御飯ですが、どうせもやし一択。どうせもやし一択。あ、もやしが空飛ぶ。そんなまさか。そんなまさか。すごい漫才しだした。え、なんか来た。走ってるだけじゃないか、その攻撃。A ボタンを流すことでパートナーに攻撃する。何も知らないぞ。あ、L と A を押すことで。何が出る？合体秘伝忍法？あ、なんでそんなとこ通す必要があるんだ。なぜそんなところを通した。ヨミさんも変身して。あらあら、進めよう。終わりですかと。終わってしまった。キャラクター入れ替えることでできないな。スタートとか違うな。休憩はここまでだ。何や、 A ボタンとか。お、 A ボタンだった。あとはホムラちゃんがどんな顔になるか想像すると。後ろがガラ空きだぜ。余裕、楽しみですわ。
想像しろ。私の勝ちに決まっている。まあまあな、わしも楽しいよ。あかん、負ける。これは負ける。もう服が、もう服がない。変身せな。私が泣くわけないだろ。変身。忍び変身。なぜその胸の中を通すんだ。未来はどうなるんだ。ダメだな、間違えて A ボタン。あれ今日はそれひでえな。どうきやー、ズバズバズバ。どこ行った。あ、空中コンボ中ですか。じゃあ俺も弾くの、あ、弾くの。俺攻撃された。バージョン2。あ、終わった。すごい顔してるな。帰ったら、もやしのお世話ですな。なん、わしとどっちが大事なん。どっちが大事なんて。2対1なのに2人の方が服がボロボロだぞ。今の何だったんだ。穂村さんどうや。1たす1が2ではなく10の力にもなる。とってもお得でお財布にも優しい戦い方なんです。なんか知らんうちに終わったけどな。そうか、そういうことか。アスカに負けた理由が今更ながら分かったよ。みんなで協力すれば強くなるんだ。孤独は人を強くする。しかし仲間を背負っていれば人はさらに強くなれる。本当？え、そういうことです。穂村さんのええところは頭の固い割に受け入れるべきものは受け入れるところやな。姉が素直なんやな、きっと。きっと。うるさい。私は強くなることに貪欲なだけだ。貪欲なだけだ。次は私がやってみる。さあ、私と組みたいやつは名乗り出ろ。未来さんが、未来さんが一緒に組むって言ってたよ。でも、ハムラちゃんはそろそろ洗濯当番の時間では？バイトもさせられて洗濯もするんですか。お前らしろよ。くそ、もうそんな時間か。洗濯が終わったらすぐに特訓を再開するぞ。いいな。はいはい、喜んでいくらでも付き合いますわ。ホムラさんばっかりやってないか。おや、上画面にヨミさんが出て。まあこんなもんですわね。下画面に日陰が出て、なんかハートマーク5っていうのがある。なんだこれは。もう誰も私を止められませんわよ。なんかいろんなのが解禁されていく。